外衛っていうのは女性が生き遅れ、秘密ですね。秘密です。私も、皆さんこんにちは、モランティビーです。今日はですね、雑談したいと思います。私は日本に来て今年はもう5年目です。私の日本語はずっとこのまま伸びていないんですよ。もし私の日本語を間違ったら、まあ、皆さんぜひご指定いただければ嬉しいなと思います。皆さんがご存知したと思います。私は毎日ですね、毎日ベトナム語を教えるビデオを投稿しています。まあ今回ですね、なんか気分転換にベトナムのことを共有したいと思います。今日のビデオのテーマはですね、なんか生まれてからベトナム人がやらないといけない7つのことを共有したいと思います。早速話しましょうか。一つ目、いっぱい食べないといけないです。私も子供の時、例外じゃないですね。子供の時、大人はまあ特にお母さんとおばあさんは子供に食べ物をいっぱい食べさせます。大人はまあ子供の水準、体重に関わず、子供の見た目を見て痩せているかなと思ったら、まあ、また子供にいっぱい食べ物を食べさせます。怖いです。なんか子供の時、いつも私はなんかお母さん、おばあさんね、いっぱい食べてくださいと言われたんですから、それなんか食べる時、なんか戦争みたいですね。私は食べたくないですけど、でもお母さん、おばあさんはいっぱい食べさせるとですね、ご飯の時間に来ると、まあ、逃げたいですね。本当大変だったと思いますよ。まあ、子供がね、食べたくなくても食べさせます。それは昔のことですね。まあ、最近なんかこの考え方がどんどん変わっています。子供の見た目が太っていなくても、元気だし、標準的な体重であれば、まあ、子供にいっぱい食べ物を食べさせていないですね。二つ目、優秀な成績を絶対にもらわないといけないです。そうしないと怒られちゃうよ。多分どんな国でも同じかな。ベトナムでは小学校は5年、中学校は4年、高校は3年。学校に行くと子供たちは優秀な成績をもらわないといけないですね。そうしないと大変になりますよ。まあなんか学校に行くと誰でもお母さん、お父さん、おばあさん、皆さんはいつも子供たちに応援して、頑張って勉強して優秀な成績を取ってくださいねと言われたんですけど、応援してくれたんですね。でも応援の言葉の中にいつもなんか優秀な成績をもらわないといけないねっていう義務をつけていると思いますよ。もちろんなんか誰でも優秀な成績を取りたいですけど、でも人によって勉強能力が違うですから、まあ、皆さんはこういう原因を聞かなくて、もし優秀な成績を取らないとすぐ子供たちに叱れたんですね。日本はどうですか？ベトナムはね、なんか、原則として、小学校は1年目から文字と数学を勉強始めます。でも、子供が友達の成績に負けないため、両親は自分の友達に子供の成績を自慢するため、両親は幼稚園の頃から子供に小学校の文字と数字を勉強させました。大変です。幼稚園の時ですね。だいたい4歳、5歳ですね。小学校1年生の知識を勉強させました。最近このことを、まあ、どんどん増えて、まあ、よく人気じゃなくて、まあ、どんどん誰でも、そういうことを勉強しないといけないですね。優秀な成績をもらうために、まあ、小学校1年生から高校まで、学校の授業の後、なんかさらにね、数学、国語、外国語などの塾に行かせました。それなんか大変皆さんは遊ぶ時間あまりないですね。日本はどうですか？
ぜひ共有してくださいね。ベトナムの子どもたちは、数学、国語の塾行くことは、まあ、毎日ですね。ピアノの塾とかあんまり行かないんです。まあ、日本はなんかみんなピアノできるんですけど、ベトナムはピアノができる人が少ないですね。ほとんどない。もしできるなら、まあ、ほとんどなんかお金持ちの子どもですね。3つ。国立の高校に必ず合格しないといけないです。ベトナムでは国立の高校と私立の高校が両方ともあります。でも、両親の希望の通りに子供は国立の高校に必ず勉強しないといけないですね。国立の学校で勉強するために難しい試験に合格しないといけないです。一般的に私立の高校より国立の高校の方は教育品質がいいし学費も安いです。国立の学校で勉強すると大学に進学する確率が高いと思っています。国立の学校に勉強しない子供は落ちこぼれだと言われますね。両親も恥ずかしいです。そういう意味なので、ベトナム人の子供たちは必ず国立の高校に勉強しないといけないです。四つ目です。国立大学で必ず勉強しないといけないです。ベトナムでは専門学校は3年、大学は4年。人生に出世できるようないろいろな道があると思います。国立の大学に合格すると人生に必ず出世するというわけではないですね。皆そうと思いますか？一般的にベトナム人の両親は国立の大学に合格すると将来は出世すると考えているので、両親は子供たちに国立の大学で勉強させます。もちろん、国立の大学に勉強できるために難しい試験を合格しないといけないですね。昔、ベトナム人は専門学校も勉強しましたが、でも卒業してからなかなか就職できなくて、あるいは就職できてもいい仕事を見つけなかったですから、それ最近皆さんは専門学校であまり勉強していないですね。大学で勉強するか、高校卒業してからすぐ就職するか、まあ、そういう考え方を持っている人が多いですね、最近。あ、まあ、でも、近年ね、大学から卒業したのに、就職できない人もどんどん増えていますよ。5つ目。結婚しないといけないです。ベトナムでは平均結婚年齢はおいくつですか？皆さん知っていますか？もし知っている場合はぜひコメントしてくださいね。答えはこのビデオの最後で公開いたします。日本は結婚しない人が増えているらしいですね。日本の社会はその人たちに偏見がないと感じます。でもベトナムは現在結婚をまだ重視しているので、男性でも女性でも28歳になったのに、まだ結婚していない場合は、生き遅れと言われます。この人たちをベトナム語で、チャイエ、ガイエと言います。チャイエというのは、男性が生き遅れ。ガイエっていうのは女性が生き遅れ。秘密ですね。秘密です。私も生き遅れと言われています。仕方がないですね。これは無理ですから仕方がない。ベトナム人が結婚しない人に偏見がまだあります。そういう意味なので私はなんか長い時間日本に住みたいです。特にお正月、お祭りなど親戚が集まった時、まあ、いつ結婚するの？結婚しないの？などをよく聞かれます。頭が痛いです。親戚だけじゃなくて近所の人たちもこのことを聞かれます。プレッシャーをかけられますね。
日本は昔と今、食うことがありますか？六つ目、持ち家です。ベトナムは、アン、グ、ラ、ニャ、ということわざがあります。このことわざは、生活が安定して仕事もうまくいくという意味があります。それで、ベトナム人は若い時からほとんど誰でも私も家を買ったり、家を建てたりしたいです。結婚している人たちは必ずね、必ず家を持たないといけないです。結婚して子供を産んでから10年経っても家をまだ持っていない場合は他の人にいつ家を買いますか？あるいはいつ家を建てますか？と聞かれますね。ベトナム人めんどくさいですよね。なんか結婚していない場合はいつ結婚しますか？結婚して子供をまだ産んでいない場合はまたいつ子供を産みますか？それで結婚して子供を産んで家持っていない場合はまたいつ家を買いますか？いつ家を建てますか？もう本当うるさい。その差ですね。でも仕方がないですから、私の母国ですからね。まあ、前向きを考えると、もしその質問を聞くと、やる気を持って仕事を頑張って家を買いますね。7つ目、最後。必ず息子がいます。私の娘ですね。ちょっと寂しいですけど。昔、ベトナム人は、息子なら自分の子供になり、娘なら他の家族の子供になってしまうという考え方がありました。理由は結婚したら息子と息子の妻は自分の家に一緒に住んで家族になります。でも娘は結婚したら他の人の家に住むので自分の家族になりません。もし娘だけが生まれた場合は後付けがいなくて家計が途切れます。それで皆さんは結婚したら必ず息子を産まないといけないですね。まあ最近子供の性別についてベトナム人の考え方が変わってきましたが、でもやっぱりね、なんか娘より息子の方はまだ重視されています。息子を産まないので離婚した事例もあります。この問題は皆さんどうと思いますか？昔日本は娘より息子の方を重視しますか？ぜひ共有してくださいね。5つ目の質問を戻ります。ベトナムでは平均結婚年齢は男性が29歳、女性が 24.1 歳だそうです。結構いろいろなことを喋りました。皆さんどうと思いますか？ぜひご意見、ご感想などをコメントで教えてください。また、よかったらぜひ、いいねボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。次のビデオでまたお会いしましょう。バイバイ。